よっしゃ、ゲームやっていくぜ。どうも、ライスゲームズのライスでーす。いや、前回最後ちょっとホムラちゃんに悪いことしちゃったな。いや、まさか電話したら1日経つなんて、わかんなかったよ。ということで、ちょっと、ね、すいませんという感じでどんどん進めたいと思います。お、そういえば今日は、さくらちゃんの誕生日だったな。プレゼントあげる。さあ、何を渡そうかな。体重計はダメだろう。うわ、恋愛小説か、こう、うわー、恋愛小説にしよう。毛糸はいらねえだろう。いや、わざわざ誕生日を、パートナー誕生日プレゼントを持っていくなんて。どうしたの？男だな。どうもありがとう。大切にするね。あー、まあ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 。お、今日は水むずぎさんの誕生日で何かあげよう。これお茶だろ、完全に。茶道具だからな。どうしたの？あら、嬉しいわね。喜び方ちょっと微妙だったけどな。映画館行こうぜ。お、いいね。やっと来た。やっとデートやわ。さあ、出ていくぜ。ここの映画館は今沈没船物語をやってるんだ。そうなんだ。よーし、入るぞい。あ、タイタニックみたいな感じか。タイタニックがあってからの最高だったね、うん、よし。こんなに興奮したのってさ、久々って感じ。おい、最高だな。最高に楽しかった。また絶対誘ったよね。ねえ、よかったら途中。お、いいね。いい雰囲気じゃないの。クリスマスがあるんじゃないな。はいはいと。もしもし。ああ、いたいた。あ？遊園地？怖い冗談言うなよ。ああ。それは来てからの。あれか。やったぜ。で、ここでヒカルと遊ぶんだな。俺と一緒にさ。じゃあ、まずは占いか。お前、誰と一緒がいい？もちろん、ヒカルがいいよ。じゃあ、行こうぜ。占いってさ、信じる気がしないんだ。なんで？未来なんて、自分で切り開くものだもの。俺と同じような考えの持つ人だな。そりゃそうだよ。自分でね、運命を開かないとね、誰も動かないからね。いや、誰も動かなければ自分で動くしかないんだよ。見える、お前の未来が見えるぞ。怖いよ。なんだこれ、急にホラーか。やー、音怖いな。あれか、なんか占いの結果が出ただけか。人がやってるんじゃなくてロボットが占いをして、まあそこでまあレシート感かなんかを見て楽しむっていうゲームだな。なるほどな。オッケー、分かってるよ。俺も分かってるかな。結構面白かった。占いよりもあのロボットの方が面白かったね。お、ほんと、そうだよねってなるわ。じゃあ、よっしゃ、ヒカルちゃん。誰と一緒がいい？もちろんヒカルがいいよ。オッケー。オッケー、こんなん質問させんなよ。これに乗るの？ちょっと恥ずかしい。まあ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 、乗ろう乗ろう。うん、乗ろう乗ろう。いいからいいから、みたいな感じだよな。ここのメリーゴーランド長いからな。やっぱり恥ずかしかったね。いや、恥ずかしいよ。馬車にすればよかったか。やっぱ恥ずかしいよ。絶対乗りたくないもんね。じゃあ、そろそろ。これで好感度やっぱ上がったんかな。みんなで来るのってなかなか面白い。せやな。またみんなで来たい。またいつか。じゃあ、はい、よーし、これでむずき、みずきにあれだな。これ電話かかってこんな。お、デート、来たー。
あぶねえ、デート忘れるところだった。あ、でもクリスマス、あ、そっか、クリスマス遊園地行ったんか。もうちょっとフリフリの服着ろよ。あ、出たー。出たー。不良来たよ。これ前回見したよ、これ。カットかな。回復。あー、死んだ。あー、主人公死んじゃったよ。ゲームオーバーじゃない？カレーが負けた。不可抗力だ。口ほどにもないやつね。時間の無駄だ。女の子誘います。ひかりちゃん、もしもーし。電話来そうな気がしてたんで、初詣。お、いいねいいね。ひかりまでかね。お、来た来た来たー。すっごい、そうなん、さあ行こうぜ。恋愛、やったぜ。あ、おみくじだ。引いてみようよ。やろう。そうくなくっちゃ。よし。え、どうしてなんだろうって。イベントつながってないんかい。お、小吉いい感じ。あ、小吉だ。大吉が出ない方が楽しみが残るでしょ。前向きだな。大吉出ても嬉しいんだろうけど。楽しかったね。イエーイ。え、おい、やだな。いや、深い見よう。もうちょっと考えろよ。お、光だ、一緒に帰ろうぜ。あ、これ言葉変えれるんや。あ、光ちゃんにしたい。光ちゃん、ごめん、お願いだから呼び方はやめて。真顔で怒られたんだけど。うわ、マジで。ひかりちゃんダメなの？うそーん。ちょっと能力値あげよう。きたー、2月14日、はい、ギリチョコ。嬉しい。暗い顔するより嬉しいけど本命がいい。お、赤井さんだ、一緒に帰ろうぜ。お、来たー。これ帰れるんだよな。これ返事をする前に R1 を押せばこれいけると。大村ちゃん、私はお前にそんな呼ばれ方をされる覚えはないぜ。また怒らしちゃったよ。ダメだな。来たー、一緒に帰ろうと誘う、 R1 を押す。かえでこちゃんはダメだから、どうしよっかな。多分ね、上の名前だったらいいと思うんだよ。さくらちゃんなら、さくらちゃん、あ、ちょっとその呼び方好みじゃないかな、やめてね。最悪だー。イエーイ。さあ渡すぞ、光に。光は、ありがとう。そっけないな、ほんとそっけなかったな。一瞬で終わったな。だよ、ダメだね。もうみんな泣いてるじゃん。最悪だな、これもう。もう最悪。うん、いいよ。一文字。おーい。あ、飲食店でバイトしとんや。忙しせいか、勉強が苦手。一文字。バスト89ってでかいな。デート行こうぜ。その日は、お、来た。やっ来たぜ。久々に来たぞ。よっしゃ、こっからデート三昧行くからの、デート三昧。もうこっから電話できる日は全部電話して、でデートだな。完璧だな。さて新学期だ。
これデートする割には全然仲良くならんよな。ごめん、待った。おお、いいね。めっちゃ待ったけどな。さあ行くぞ。どこだっけ。お、趣味は？僕の趣味？お菓子作ったりすることかな。お、カラオケ。それよりさ、君はどうな。そう、俺はもう、うん、そうだ、あれだよな。今日はありがとう。あんまり、じゃあここでね、バイバイ、はい、バイバイ。あ、これで好きな感じ見える、聞けるんか。これ全部聞いた方がいいな。お、来たー、やっと来たー。デート来たよ、やっと来たよ、デートマジでよ。おい、いいね。もう実際公園来て何するんだっていう話なんだけどな。とりあえず趣味を聞く。昔から趣味だったガラスの小物集め、あとはガラスとサイクリング。サイクリング、うん、なんだ。それだけのためにデートしたの？今日は楽しかった。お、マジで。ねえ、よかったら途中。いいね。ひかりちゃーん、僕とデート行こうよ。もう一回同じところだけど。よっしゃ、来たー。イエーイ。デート、デート、光を待とう。デート、デート、光と待とう。お待たせ。よし、質問攻めするぞ。趣味を。なんだお前。あー、来てしまった。もうなんやこいつら、マジでうぜー。頑張って、光る、頑張れ光る。お前が、お前早く恋しろ。よし、恋せんでもよかったじゃん。よかったよかった。危ねー、負けるとこだったぜ。勝利に勝った。このお宝って何に使うんだろう。おっと、電話。純化どうしたんだ。あの、お、これは俺、あ、一文字のことか。のこと、え、好きなんだ。さくら、おめでとうって言われても、あ、あ、お、ヒカに電話する。これは初めてじゃないか。あれ、なに、え、ほんと、気にして、友達、わかった、いいね、オッケーだよ。おい、もしもし、そうか、あ、うえ、いいね、純のサポートするぜ。やった、遊園地楽しみだな、これは。いや、時間ぴったりだ。ちょっと心臓。おい、頑張れよお前。おはよう、楽しい。こんにちは。くそ、さくらさんが純に捕らえる。いいもん、俺光がいるから。よし、ジェットコースターだな。うん、イエーイ、ジェットコースター。やめろよ。やめろよとか言う。いいね。ここのジェットコースターのシーンはカットします。あー、気持ちよかった。いやー、このスリルが。そうだね。はね、心配より自分の心配しなくちゃ。ね、あ、なんでもない。さ、はてなだよ。よし、観覧車行こう。いいね、メリーゴーランドあんま好きじゃないからな。これ、二人ずつ乗る観覧車はやばいな、超エロいな。
いやほんとな、一周するだけなのに楽しそうだな。光光るか光か、ああいいじゃん。今日は最高だ。うん、とっても楽しかった。いい、今日はありがとう。もうみんなお持ち帰りしようぜ。ああ頑張れジュン、俺も頑張るぜ。光る、もうヤシの誕生日かというところで、今回はここまでにしようかなと思っております。なんかあんまりイベントが続かないな。ちょっと短くなるかもしれないですけど、ご了承くださいませ。では2番目にセーブしたいと思います。ではここまでご視聴ありがとうございました。次回の動画もよろしくお願いします。じゃあねー、ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらチャンネル登録をお願いします。コメントも待ってるんで、今後もよろしくお願いします。じゃあねー。